皆さんこんにちは。アラフォー女性のための女優ボディリメイクチャンネル、コージカニエリです。自粛期間がね、また長引いてしまいましたね。お家でトレーニングするというのがこれからも主流になってくると思います。さあ皆さん、そこでお家にトレーニングツールお持ちでしょうか？私もたくさん持っているんですけれども、後悔したものもいっぱいあります。例えば大きすぎて収納に困ったとか、高かったのに効果が出なかったとか、使い方がわからなくなっちゃったっていうものもたくさんありました。さあ今日はそこで絶対に後悔しない4つのツールをご紹介しようと思います。アラフォー女性の方が行うおうちトレーニングでは、この4つさえあれば、しっかりと行っていただけるというふうな内容になっておりますので、最後までぜひご覧ください。それではスタートします。はい、では早速1つ目から紹介していきます。1つ目です。それはじゃーん、はい、ヨガマットになります。私が使っているのはこのマンドゥカというね、メーカーのものになります。で、厚さは5ミリから6ミリぐらいの厚さですね。で、ヨガマットはもちろんこの上でトレーニングしていただくんですけれども、手をついた時に滑らないとか、膝をついた時に痛くないというところがねポイントになってきますので、ぜひ滑らなくってちょっと厚みのあるものを選んでいただけるといいと思います。はい、では2つ目です。2つ目はこちらのフォームローラーになります。フォームローラーです。40歳以上のボディメイクはまず筋肉を緩めるというところからスタートしていきます。重力に負けてしまって下がった、筋肉とか、それから固まってしまった筋肉をほぐして正しい位置に持っていくというところから始めていきますので、一番最初の作業をほぐすに使っていくのがこのフォームローラーになります。これ面積が大きいので、結構ね痛くなく筋肉ほぐすこともできます。あとこの、筒状の形が、頭の後ろに引いたり、お尻の後ろに引いたりするときにストレッチをしていくのにね、使っていきますので、これすごく一つあると便利になります。平面の中でストレッチをしていくよりかも、ちょっとこういったもので高さを出してストレッチをした方が、効果は高まりますので、ぜひこれ一つね用意しておきましょう。はい、3つ目です。それがこちら、マッサージボールです。これはトリガーポイントボールという、商品名ですね。もうちょっとロゴが消えちゃってボロいんですけれども、これは、筋膜リリース、先ほどの、筋肉をほぐすパートで使っていくものになります。先ほどのフォームローラーよりかも面積ちっちゃいので、とても、強力に筋肉をほぐしてくれるのと、あとピンポイントで狭いところに、筋肉をほぐしていくのに使っていきます。で、これはゴルフボールやテニスボールでも、代用が効きますね。で、あと、そういったボールがないよっていう方は、このようにフェイスタオルをぎゅーっと一回、結んで、こういうボールを作ったこの部分でもね使うことができるので、どれか一つ用意していただけるといいと思います。で、トリガーポイントボールね、ちょっと高いんですけれども、マッサージボールは2個で1000円ぐらいで、売ってるものとかもありますので、そういったものをね、用意していただけるといいと思います。はい、さあそれでは4つ目です。4つ目は、じゃーん、1キロのダンベルです。これ、筋トレで使うというわけではなくって、ほぼほぼストレッチとかでとか、あと、有酸素運動の、エクササイズで使っていきます。っていうのは、例えば肩関節を柔らかくしたいっていう時に、こういう風なストレッチを行っていくんですけれども、これ片手にこのダンベル持つだけで相当動きは大きくなって、肩周りはどんどん柔らかくなっていきます。で、これ、1キロのダンベルじゃなくて 500ml のペットボトル2つ持っていただいても、同じような効果がね、ありますので、そちらで代用していただいてもいいです。ストレッチの時もね、こう体側を伸ばす時にこれ持って体側するともう本当にびっくりするぐらい伸びていくので、効果早く出したいよという方は、これ用意するとおすすめです。はい、いかがだったでしょうか？自粛期間中のおうちトレーニングのツール4つお伝えしました。復習すると、ヨガマットとフォームローラー、そしてマッサージボール、1キロのダンベル2つ、この、4種類を、揃えていただけると、おうちのトレーニングの幅がねぐんと広がりますので、ぜひ参考になさってください。はい、このチャンネルではスリムな S 字ボディ、ふっくらとしたバスト、スリムにくびれたウエスト、
ュッと持ち上がった小尻を作っていくボディメイクをお伝えしています。さあ今日の内容、そしてこのチャンネル気に入ったよという方はチャンネル登録の方ぜひよろしくお願いいたします。それではまた次回お会いしましょう。さようなら。